どうもみなさんこんにちは。人類みんな息を止めれば地球温暖化が止められると思ってる霊夢です。人類滅亡するわ。今回は韓国の空母 CVX を使っていきます。こいつも結構特徴的な空母だよな。他の空母とはまたちょっと違うからね。一番の特徴は速度が速いところだね。このゲームの空母の中でダントツの速度だよ。結構速い空母なんだな。あれ録画ボタン押したっけ。しっかりしろ。こいつに一番近いのは日本の空母出雲なんだけど、速度と耐久性は出雲に勝ります。ただし操舵性やレーダー範囲は出雲に劣ります。ヘリの数や武装の種類の差から防御的には出雲、攻撃的には CVX って感じだね。武装の差こそあるけど、数字的には出雲のライバルって感じだな。戦い方としては速度を生かして積極的に陣地転換をした方がいいね。空母には珍しく味方に随伴した立ち回りができるんだな。母艦が敵と車線が通ったとしても割と早い段階で隠れられるのがかなりの強みです。対戦装備がないからミサイルはスワーマーにしてるんだな。そういうこと。艦載ヘリオースプレイなんかにしてるときはミサイルを対艦向けにしたりもする。ではやっていきましょう。まず空母の仕事は索敵から。遮蔽物が多いから空母の索敵は重要になるな。あとこのマップだと強襲空母よりもこいつや出雲が強かったたりする。このマップは機動性が重要だからな。右にいる味方空母も艦載機を発艦しました。右の索敵は味方に任せます。空母2隻とも索敵するのはでかいな。早めに索敵を終わらせることができるからね。そのまま攻撃できたり陣地転換に行ける。早速敵艦を発見しました。右の索敵が必要ない分もう攻撃に移れるな。今回の配置的にすぐ味方が攻撃できる船はありませんね。マップ中央いっぱいに障害物があるからな。つまりここにお城を建てるのがいいってことだね。ここ洋上だぞ。最近よく広告で見るじゃん。平野の周りには何もないからダメで、山岳地帯に城を建てるのがいいって。ここは最たるもんでしょ。あの時代に洋上プラント技術ねえよ。え、そうなの？大したことないな。三国志の技術力も。時代背景を考えろ。一隻で中央突破を目論む船がいますね。立ち回りとしてどうなんだ？このマップの単独行動はかなり危険だよ。山陰から出てきたら集中砲火を受けるってことだな。だから自分の陣地で待ち伏せをするか、単独行動は控えた方がいいね。良い子のみんなは保護者から離れないように気をつけよう。そもそも保護者はこんな戦場に良い子を連れてくるな。確かにそうだね。海に連れてきていいのは良い子だけだね。あの人らも戦場は嫌だと思うよ。浜口勝だったらこの状況でも突破通っていそうじゃん。こんな状況じゃ魚なんて取れないだろ。いや、敵航空母艦を取ったって意味で。浜口勝戦闘種族じゃねえか。今敵 CVX に攻撃を仕掛けましたが、すぐに射線を切られました。あんな風にすぐ隠れることができるんだな。とりあえず目の前にまだ味方がいるし、そのまま攻撃を続けます。お前は隠れなくて大丈夫なのか？多分だけど大丈夫だよ。敵がミサイルを撃ってきても味方の防空圏を通ってくるからね。十分に迎撃はできるわけだな。ただ念のために味方の近くに寄るよう前進はしときました。近くにいる方がお互いを守れるしな。私たちと対峙しているのは敵空母2隻ですね。ストルムとCVX か。どちらともなかなか癖の強い空母。ただこれらを撃破できたら勝ちも同然だね。しかしその2隻が隣接してると防空は厄介だな。どうやら敵ポートロイヤルも援軍に来てる様子。私たちも味方艦の元へ駆けつけないとな。後で母艦でボコボコにしてやる。母艦で殴り合いはおかしいだろ。敵ストルムも前進しています。彼も母艦勝負する気のようですね。こいつもどうしちゃったんだよ。やっぱり男の勝負は拳でしょ。母艦で殴り合うのが拳の勝負なのかはわからん。あ、ドローンあるしドローンでいいや。男の勝負はどうしたんだよ。そんな頭の悪い戦いしてられるかい。二重人格を疑うレベル。母艦ごと前進しやがって、航空機の火力を食らいやがれ。ブーメランが刺さるっていうかブーメランで斬死してそう。旋回めんどくさいのでそのままポートロイヤルに攻撃。鬱陶すぎる戦い方。空母2隻撃沈する仕事なんてそんなのあいつらに任せとけって。むしろ一番の大仕事では。ポートロイヤルと車線が通りましたね。ここからミサイルで攻撃します。結局お前も母艦で戦ってるじゃねえか。そういう時のためにヘリを不死鳥にしたんですよ。その割には前進するのやめてません。だって味方やられてるじゃん。絶対あのポートロイヤル強いじゃん。さっきまでの異性はどうした？そうやって私はずぶとく生きてきたんですよ。和風みたいな生き方してんな。とてつもない悪口。気づけば味方は2隻もやられてますね。それなりの劣勢で草。ならばこの戦いのキーマンであるポートロイヤルを撃沈して逆転しましょう。言い方悪いけどキーマンではないと思う。これは完全に近接戦に持ち込まれましたね。よろしいならば全力で答えよう。思いっきり交代してますよ。違います。ある程度の距離を維持してるだけです。それで全力で答えてると言えるのか。今回一応近接向きの編成にしたし、近接戦でも勝てるでしょ。空母に近接戦用の兵装をする部署？でもこんな感じで打ち勝ててますよ。なんで勝ってるんだよ。日頃の行いの良さの反映ですね。核ミサイルを食らうレベルの行いとは。すいません、近く三原則守ってもらっていいですか？ゲームにそんなもん持ち込むな。飲んだら乗るな。飲むなら乗るな。それ飲酒運転防止のやつ。誰一人として守ってませんね。え、これみんな飲酒運転なの？若いから暴れたいのもわかるけど、渋谷のハロウィンかな。だからって軍艦奪うのはやりすぎですね。テロリズムとかした渋谷のハロウィン。渋谷も海戦も似たようなもんですね。運命の差です。渋谷も軽トラひっくり返してるし、校舎は国家がひっくり返りますが、敵に迫られてましたが隠れることができました。さすがの速度だな。しかし追ってくるのは明白ですので艦載機で応戦します。体力結構残ってるから、自分の艦載機だけで撃沈できるかは微妙だな。近くに味方空母もいるし多分援護してくれると思うよ。前排は対空が強いので山を周回しながら攻撃します。細々と対空砲の射線を切るわけだな。できれば撃墜される前にチェックメイトのミサイル全部打ち込みたいね。結構体力減ってるんじゃないか。味方の空母が援護してくれてます。マジでナイス味方。これで序盤の劣勢は逆転。今はがぜんこっちが有利だな。ということで残る最後の敵 CVX に攻撃を仕掛けようと思います。弾がバッチリ残ってるドローンがいますね。こいつ今まで何やってたんだ。よく仕事をサボるうちのドローン。バスとして対空ミサイル捨てても突っ込ん
でもらいます。やってることが懲罰部隊。最後の CVX も撃沈して勝利しました。空母にしては前線まで動いた立ち回りだったな。2戦目は攻撃機を F-35、ドローンを FL-71、艦載ヘリオースプレイ、ミサイルを DF に換装しました。結構がっつり兵装を変えたんだな。特に F-35 は普段全く使ってないからね。たまに使わないと切り裂きジャックになっちゃうから。メンヘラ彼女ハードモード。普段使わないけど F-35 もかなり火力高いんだよね。じゃあなんで使わないんだ。爆撃が致命的に下手だからです。アーケード操作を抜け出せないやつ。あんな操作できる人は人間じゃないと思ってます。いろんな人に怒られろ。しかしこのマップの雪景色、ゴールデンカムイを彷彿とさせますね。あの人らも北極までは行ってないよ。北海道も北極も似たようなもんでしょ。そんなわけねえだろ。北海道民は弓矢で戦艦を撃沈できるんですって。北海道民をなんだと思ってるんだ。もちろん毒付きの弓矢限定ですよ。戦艦に毒矢の意味ねえだろ。なんか貫徹力が上がるらしいですよ。それ毒じゃなくて多分作薬。開始30秒で体力半分持っていかれました。射線が通る場所にいるからな。急いで陣地転換しないと次のミサイルが飛んでくる。もう飛んでってますよ。アップな。ギリギリで着が間に合った。それでも体力はレッドゾーンへ。誰も護衛してくれないからすんごいダメージ受けてます。僕がいるよ。潜水艦だと護衛してもらえませんか。君がいるから僕にヘイトが向かない。私がおとりじゃねえか。ということでさっさと隠れてヘイトを押し付けます。醜い争いを見た。ギリギリのところで持ちこたえたかな。さっきからずっと攻撃してきてた奴の射線は切れたな。このまま左から進んでいる味方に合流します。ついでにミサイル撃っとこ。ついでですることじゃない。とりあえず射線は切れましたね。ただ味方潜水艦にはミサイルが行ってますね。このまま味方もついてくるだろうな。いいことですね。固まって動くというのはそれだけお互いを守れますので。ということでさっさと隠れてヘイトを押し付けます。このチャンネルって言論統制できてないよね。そんなもんできてる方がまずいだろ。とりあえず次の溶岩の影まで移動したら航空機操作に戻るよ。ここだとまだ狙われそうだしな。次の停留所まではまだ少しかかりそうだね。バスじゃねえんだよ。マリサそろそろ降りる準備しないと。何言ってんだお前。次止まります。バスが停留所に停車してから席をお立ちください。お降りの際、車内にお忘れ物のないようご注意願います。はい、ドローン降ります。空母ってこういうシステムだったの？忘れ物なかったかな？ドローンにおける忘れ物ってなんだよ。核ミサイルとかじゃないかな？忘れたら大事だろ。だからしっかり確認しないとね。そもそも核ミサイルバスで運ぶな。いや、アナウンスがバスなだけで空母だから、ややこしくなるボケするんじゃねえよ。体力残り少なかったので核ミサイルは温存しときました。この実況に戻る切り返しよ。ちょっと早いけど核ミサイル発射。今の距離だと撃墜されたんじゃないか？さっき放流した F-35 はどんな感じかな？酒の放流みたいに言うんじゃねえよ。体力黄色だし頑張ってくれてるのかな。とりあえず操作切り替えようぜ。弾全部残ってるじゃん。うちの航空機仕事サボりすぎでしょ。お前に似たんだろうな。いや、ちゃんと空を飛んでるだけで私よりマシでしょ。お前もっとひどいのかよ。私だったらエンジン壊れたふりして発艦しないね。最悪じゃねえか。こいつも罰として航空無視して突っ込んでもらわないとね。懲罰部隊がよく作られるチャンネル。いいこといいこと。順調に軍拡が進んでいるじゃないか。よく考えろ、懲罰部隊だぞ。私も入っちゃおっかな。部活みたいなノリで自ら進んで入る部隊じゃないよ。部活はそんなに簡単に入れないでしょ。まずは役所と裁判所に手続きに行かないと。よくわからんけど多分それ部活じゃない。卓球部の部活とかもっと入るの厳しかったと思う。どんだけセキュリティの硬い卓球部だ。武器弾薬を使用する部活ならそのくらいしないとね。お前の思ってる卓球部どんなだ。ていうか潜水艦と対峙してるのやばくね。オスプレイも1機しか残ってないのにまずいなと思ったら味方潜水艦が助けに来てくれました。やっぱりチーム内の助け合いって大事だね。ということでさっさと隠れてヘイトを押し付けます。それでもあのお牌を私を狙ってますね。なんで手前の潜水艦狙わないんだよ。ということでさっさと隠れてヘイ。こちとら最後のオスプレイも潰されて防空最弱なんだよ。でも味方潜水艦間に割って入ってくれてるぞ。なにこの人、戦い方かっこよすぎでしょ。味方思いが私と同じくらいあるんじゃない？ということでさっ、なんかさっきからプロパガンダ混ざってない？私には事実を伝える義務があるんでな。強めのマスメディア思考。艦載機の補充が終わったのでいざ出撃。でもオハイオは潜水してるしあんまり意味ないんじゃないか？そんなもんはほっといて水上艦潰しに行こうぜ。ということでプロパガンダをサブリミナル方式で広めるタイプ。字面だけ見ると完全にサンジカリズム。サンバのリズムがなんだって？誰も言ってねえよ。そんな単語聞いたらブラジル行きたくなっちゃうじゃん。ブラジルに寄生本能があるやつ。もしくはクレヨンしんちゃんの映画見たくなる。何年前の映画の話してんだ。あの時のことを私は昨日のことのように覚えています。記憶に深く刻まれすぎだろ。あの場で私の人生は大きく変わった。人生観が変わる映画ではなかったよ。まさかあそこから私が特務機関に入るとは。あの映画を見て何があったんだ。あの映画を見た次の日私はとある事件に遭遇し、そこから特務機関の道を志しました。映画全く関係ねえじゃねえか。味方潜水艦は私の元を離れようとしませんね。よく懐いたものだ。多分防空の手助け借りたいだけだろ。多分そうだと思う。だけどこの状況分散するのは悪手だからね。一緒に行動してくれるのは心強いです。逆に敵潜水艦からは守ってくれてるしな。その間に
私は別の味方潜水艦の援護をします。1対2の状況だし、こっちの方が危機的状況かもな。味方潜水艦はシュトルムを狙っていますね。だったら括弧撃破で私たちもシュトルム狙いだな。シュトルムに高ダメージを与えるのと、ヘリ撃墜のために核ミサイルを撃ちます。ヘリを撃墜しとけば敵の防空と対戦が弱くなるからな。敵のヘリはオスプレイだったからね、結構いい味方の援護になったと思う。と思ったけど核ミサイル撃つ前に味方潜水艦沈んでますね。どうやら間に合わなかったみたいだな。そしてずっと脇を守ってくれた潜水艦も沈みました。待ってろよ、先に行った潜水艦。60年後にはそっちに行くからよ。この戦いで行くんじゃねえのかよ。いやだって私まだ活気でいますし。さすがに無理があるだろ。バカ言っちゃいけないよ。この空母には速度があるんだから、それを超える速度で爆撃機向かってきてますよ。爆撃機のミサイルも自慢の速度でぶっちぎってやる。一体何キロ出ると思ってんだ。 0.048 キロは出るでしょう。カタツムリの速度じゃねえか。ということで敗北しました。最後まで逃げることは頑張ってたな。今回の動画はここまでです。よかったらチャンネル登録していってください。それではご視聴ありがとうございました。